した甲斐があったな。残らずいただくぞ。元ソルジャーだ。ソルジャーは死ぬまでソルジャーだ。まあ役に立たなくなる者も多いな。ソルジャーのシーンで最も多いものは劣化による自己崩壊。データは非公開だが、ソルジャーなら皆知っている。もちろんだ。こっちは無視かよ。君の話はダラダラと長い。そんな予感がしてね。てめえらの悪行を数え上げたらいくら時間があっても足りねえ。足りないと嘆く者ほど浪費する。そう、それよ。浪費について話そうじゃないか。魔鋼の正体はライフストリーム。ライフストリームは星を流れる血。その血をシンナが吸い上げ浪費してる。このまま続けたら星はどうなる。はあ、吸い上げているのは確かに我々だ。だが浪費しているのは誰だろうな。魔鋼の本質など誰もが知っている。それでいて見て見ぬふりをしている。そう考えたことは。んなわけあるか。仮にそうだとしてもてめえらの洗脳だ。そんな魔法は使えんよ。さて、スラムの道化師匠、君たちは今から敵国軍隊の手先だ。市民の戦意を盛大に燃やしてくれ。軍隊だと。なんだそれ。ネズミどもには理解できない。何してやがる。これは貴様らの作戦ではない。我々が入念に計画した戦意先導広報作戦なのだ。よって爆破のタイミングも。あ、シンラが決める。さあ、ショーの始まりだ。
市民の敵アバランチ。ウルサイトの凶暴による罪状は明らか。サマラを即刻粛清する。クラウド、ボサッとしてんなよ。頼りにしてるからよ。クラウド、大丈夫？問題ない。こっちは行けるか。もう暴れろ。クルザマダスラを市民にさらしてもらう。デカブツを止める。どうだ。うわ、それよっしゃ。こっちはどうだ。第2段階へ行こう。ここからがエラバスターの本領発揮だ。重点開始。
必ず助け、ここから限界を超える。ここで仕掛ける。うわっ！よっしゃ！続けていくぞ。逃がさねえぜ。やってやろう。まだ続くぜ。あんたが頼りだ、バレット。おうよ、フォローはそっちに任せたぜ。勢いすぎる。俺の見せ場だ。どんなもんよ。ほらほらほら、まだまだ。頼んだぞ。クライマックスはすぐそばだ。魔法炉と共に散るぞ。行くぜ。どけどけ。軽い。はあ。出に行くぜ。はい。そっちか。よっしゃ。ゴー。もう手加減はせんぞ。くそ！大したことはねえ。焦ったぜ。頑張るね。頼むだね。どけどけ。
下がってあと少しだ。力を合わせるぞ。いつでもいけるよ。派手にかましてやろうぜ。うわあ、こんなところで。ついだ。こちらだ。もうすぐ爆発するぞ。俺はいいから、ティファを。いろいろ悪かったな。これで終わりみたいな言い方をするな。クラード行くぞ。